まい。ゆっくりゆっくり、そうゆっくり引っ込めて、そう後ろ伸びるの分かるから、重さで。そうそれでやれば大丈夫です。うまい。全然うまいや。そううまいよね。で必ず疲れた時はシュートでやめるという。ターン掴んだ。また暇があったらいつでも来てください。はい、全然うまいよ。はい、ありがとうございます。はい、今のシュートで締めようね。今のダメ。おうまい。